みんな怯えている。いつだってこのパンジャの森は安らぎの森だったのに、それが今はあいつらのために。今度は一体何が来るんだ。おいでなすった。ゲーニー、うん、いやー待ってたぜゲーニー。どうしよう、また奴らなんかとんでもないものを持ってきたみたいだぜ。どうしようもこうしようもあるか。ここは俺たちの森だぞ。よそ者にでかい面されてたまるかよ。ここみんな大丈夫？レオ大変なんだ、あいつらまたおかしなものを。おかしなもの。レオ、何か嫌な予感がするぜ。今度は何か恐ろしい奴が来たような。あんたがいれば怖いもんなしだよ。ああ大切に扱わんかバカ者。さあさあこっち出てな、紹介しよう。彼がゲーニーだ。よろしく頼むぜ。あれは、うん、私の可愛い商売道具でさ。まあいいでしょう、こちらの作戦が固まらないうちだ。お手並み拝見させていただきますよ。ま、任しといてください。いけすかね野郎だぜ。素直に頼むって言えばいいんだ。まあそう言うな。白いライオンを倒した後の報酬を思えば腹も立たんさ。それもそうだ、あんなフランス野郎の悪口を言っても始まらねえ。早速出発しましょうかね。そうそう。どうするレオ。どうするって言ってもとにかく様子を見るしかないよ。ボブたちが来た。さあ見張りを交代しよう。みんなもパンジャの森へ帰ってゆっくり休んでくれ。でも休むのも戦いのうちだよ。ここ敵が恐ろしければ恐ろしいほど力を蓄えておかなくちゃ。ああどうしよう、不安だ、どうしよう。心配するなって、ほら帰った帰った。じゃあレオ、あとは頼んだよ。レオ、俺はいつかあの人間たちを俺一人の力で叩き潰してみせるからな。お前なんかよりも力が強いことをおじい様に分かってもらうんだ。レオ、ボブ、後を頼みます。俺も行こう。俺の足ならば奴らに遅れは取らん。ちょっと待ちな、そしたら思う存分血を味合わせてやるからな。クソ、どこへ行く気だ。パンジャの森から離れていく。あの悪い予感は思い過ごしだったのか。どうするレオ。もう少し追ってみよう。やっぱり嫌な予感がする。わかった。うん、取り身は辛いよ。うわー、真っ暗だ真っ暗だ、お先真っ暗だ。人間が寝るとき使うのは枕だ。人間どものためにみんな安らぎを忘れておる。このままではパンジャの森は内側から崩れていってしまう。どうするレオ。
配だ心配だ、いい子だ、今出してやるぞ。何してるんだ。いやちょっと トイレお前さんを襲ったりはせんさ。お前のように可愛いやつは他にいねえのにな。あの旦那はお前が怖いんだとよ。ふたの旦那よ、例のものを。ああ早くしろよ。おい大切に頼むよ。それはあいつの残したただ一つの手がかりなんだからな。こいつがその白いライオンを必ず仕留めてくれる。こんなもの必要なくなるさ。よし、いつものやつを撃つとするか。クッターの旦那。ああ心配ない。やつはあの白いライオンのかすかな匂いを追い、わずかでもその匂いのついた動物を殺していく。そしてその匂いの動物を仕留める。かわいそうに、ダンはあれを撃たれているところを見たやつにもなぜか牙を立てちまう。どうだ、こっちには来ていない。もしかしたら川伝いにパンジャの森へ向かったのかもしれない。レオ、川を登ろう。待って、隠れるんだ。戻ってきたぞ。どういうことだ。わからない。とにかくひとまずみんなのところへ戻ろう。そうだな。何かあったのですか。いや、時折撃ってくるだけだ。それもわざと外して。ルテナ、なんで信じてくれないんです。信じないとは言っとらんだろうが、結果が出てから相談しようと言っとるのだ。だからあいつを連れてくるのにお金がかかったし、薬とかなんとか入りようなんですよ。その分だけでも前金で。お前には絶対の自信があるんだろう。だったらいいではないか。我が社が礼をケチったりしないことを知っているから、お前も一生懸命取り付いているんだろう。自信はありますよ。全財産をかけてもいいくらいの。銃だって俺の方がまだうまそうだ。ゲイン、黙れ。おや、食ったの旦那、怒ったりしていいんですかい、この俺に。いや、別に怒ったわけじゃ。確かあの時こう言いましたよね。いい仕事があるんだ。報酬は言うことなし。ここで1年勝ち続けても拝めねえ金が。そうだな、あいつなら1週間で稼げるさ。とりあえずこれだけ、残りはついた時にな。そう、あの時のダンの戦いも忘れられん。ルテナにも見せたかったですよ。そうすればルテナも。いいよ、食ったの旦那。どうせあと 2,3 日もすりゃ白いライオンが川に流されてくるさ。ハゲタカの餌になってるかもな。フッタ、さっきの話だがな、
いいえ、先払いの。いや、賭けのことだ。乗ろうか。全財産賭けるぜ、俺も。よかったな、クタロ旦那よ。あさってには大金持ちだ。あの白いライオンは必ず俺と勝負することになる。うん。レオ、奴らを追って何か分かったのか。いえ、それが少し変なんです。レオ、大変だ！インパラが殺されてるんだ！パンジャの森でだよ！牙の跡はあるけど、食べた跡もないし、動物の仲間がやったとは思えないんだよ。やはりただの動物同士の争いではないようだな。人間の壁が見える。ここ、彼は？あのチータの。そういえばいないな。まさか。交代しなくちゃ、遅れちゃう。ライア。おはよう、レオ。ライア、起こしに来てくれたのかい。え、ううん。え、ライア。ボブさんには言っておいたから大丈夫よ。レオ、このところすごく疲れてるでしょ。だから少し時間をもらったの。レオ、素敵なところに案内するわ。とっても綺麗なところ。ライア、ありがとう。でも僕、見張りに行かなくちゃ。お願い。きっとレオも気に入るわ。いろんな花が咲いてて、小川の水はとっても美味しくて。ライア。蝶もいっぱい飛び回ってるの。トニーたちにも。ライア、どうしたんだい？今僕は、行かなきゃならないんだよ。お願いよ。レオ一緒にいて。私怖いのよ。なんだかとっても。ライアが安心できるように、見張りに行くんだよ。うん、そばにいてほしいの。何かわからないけど、きっとこの森の中に悪魔が入ってきてるんだわ。レオ、ここにいて、お願い。ライア。ライア、ここにいて、すぐに戻ってくるから、いいね。レオ。
かに影を見たと思ったんだけど。シマウマの子もハイラックスの子もみんな昨日僕が見張りをしていた時一緒に。あのチータだって殺されたのはみんな少し前まで僕と一緒にいた連中だ。本当の狙いは僕なんだ、ライアン。ゲルル、なんだ、レオはいないのか。パンジャの森だ。戦いは許されない。パンジャの森の掟を守るんだ。エオ、今さらそんなこと言っても無駄だ。戦うのだ。やめろ、今は仲間同士戦っている場合じゃない。こんな奴仲間じゃない。こいつは仲間を殺したんだぞ。それでも戦っちゃダメだ。長えに本当に戻ってくるのか。薬が切れた途端にやられちまってるなんてことはないよな。なんだよ、全財産かけたら急に弱気になっちまったのか。心配すんなって。薬が切れた時の苦しみはあいつにたっぷり教えてやるからな。ほれ見ろ。やっぱり人間の手下だったんだ。逃げろ。俺はここであいつと戦う。僕は戦う気はない。やめろ。僕は君と戦う気はない。君だって仲間のはずだ。レオ、何を言ってる。こいつは人間に操られているんだ。動物を裏切ったやつだ。仲間なんかじゃない。やめろ。君は僕たち動物の仲間なんだ。人間に戦わされているだけなんだ。レオ、殺せ。こいつが森の仲間を殺したように。ダメだ、そんなことをしたらここはパンジャの森ではなくなってしまう。レオ、それでいい。僕を離さないで、必ず上に上げる。離すんじゃないぞ。そうだ、必ず君を助ける。
さえいなければ、きっとあいつも、この森の仲間になれたんだ。